ジうまいっすか。ちなみにまだ4時前だから時計も入れといてな。いや食いたい時に食うがやっぱいいっすからね。こっちも準備します。これがいつものメールの俺持ってくるとちっちゃくなるやつ。今日は切って焼いてちょっとアルミホイルで包もうかなと思って。あ、聞いた？匂いはいいな。これマジうまいっすよ。やばいやばい。炭のやの塩ホルモン。ああ。やっぱこの酒レタスですよマジで。いやいやいや、大丈夫だ、抜けてっから。さっき虫なんか入ってて意味ねえべやと思って割り箸で取りかざしてこれもう一回水入れた方がいいっすよね。足んねつけた方がいい。多分これで前回俺硬くなったんですよ。多分うまそう。これもうこれ家にあった時は夜、平日食ってんすよ。家で痛風になるぞ。痛風になるぞって。これと、下がりのこのバージョン、で酒飲んでんだね。そうそう、絶対痛風になるぞ。俺家で全然そんな贅沢しねえからな、俺全く。いやもうこれしかもわざわざ仕事帰り寄って買ってみたいなとか。ここのホルモンなんか俺好きなんですよね。あぶれ。今日ニラキムチ作ろうかなと思って、なんか見てきたんですけど、なんか俺あんまりにも今日時間ちょっと出発する来れなかったんでやめたんですけど、キャンプ飯見てたら美味しそうな。どっかで食ってくんのかなばっかり思ってる。いやいやもうマジで走ってましたからね駐車場とか。もう行くのとか言われて、いや行くでしょ普通に考えて。いやうまそう。これどうしようわかんないんですけど。じゃあトンカしてトンカ。来た。いただきます。よし。入れます。うまっ。うまいわ。どけてます。大丈夫だ。ちゃんとぼかし入れるから。マジうまい。マジうまい。うまっ。はい、ということで次回も素敵なアニソンで土曜の午後を元気に過ごしましょう。お相手は中川翔子と阿部明でした。ラジル聞くぞ。うまいなマジで。これが美味しい。これも同じメーカーだね。はい。ちょっと高いです。さっき言ったやつな。半額になってる。